犬の歌。あんまり犬は人に慣れてしまって、もうだらしない動物になってしまった。いつもノラノラと用もないのに、道端でおしっこばかりして歩く。おしっこがきっと東西南北を知らせてくれるのでしょう。けれども、月夜の晩に白い犬を見るのは美しいものですね。月から転がり落ちたウサギのようだ。猫の歌。猫は時計の代わりになりますか？それなのに、どこの家にも猫がいて、ぶらぶら足を汚して遊んでいる。猫の性質は、人間の性質を見ることがうまくて、優しい人について回る。厳しい人にはつかない。いつも眠って言いながら、半分目を開いて人を見ている。どこの家にも一匹いるが、猫は時計の代わりになりますか？